どうも、シルゴです。ジアちゃんです。1857です。パルテッドです。容疑者は全てやってしまう私、ミントスです。僕もやります、ホドルです。来たな。ちょっと来ちゃったね。またみんな大好きウエストハント、神ゲー。本当に面白い。これはもう本当気に入っちゃってる人がいるから、今回もやっていきたいと思います。はい、まずはね、普通のルールでアウトローサイドからかな。はい、やりたいと思います。はい、じゃあスタートお願いします。はい、はい、レッツゴー。あ、なんか上官とかなってる。上官ついてる。上官お願いしますよ。今日はお願いします。え、新しい能力ある。役割が増えてます。え、役割、ああ、スキンとかじゃなく、スキンが僕ですね、俺。え、よし、すごいスキンできたな。え、すごい。あ、マップもこれ、え、初めてだよね。あんの？あ、これは多分今回は、いや、やったことあるよ。俺らはやったことあるけど、6人では初このマップ。え、これ保安官なの？俺ら、ね、俺ら保安官なんだ。これ、シルコさん、シルコさん、これ、はい、シルコさんじゃないの？どれ？あ、それ俺だ。やめてほしい。それだけは打たないで、マジで。マジで打たない。見逃してほしい。見逃してほしい。よかったよかった。いや、今回だけだよ。よかったよかった、マジで。アイテムとか落ちてる。いや、アイテム、これ味方拾い、味方っていうか、あれか、敵拾えんの？これって。拾って、なんか共有される。ピッととか。なんかさ、今回さ、こちらのアウトロー側に新しい能力が増えてたんだけど。え、何？どんな能力？教えてくんないと、そこは。これね、スモークボンバーって言って、なんか煙が出るっぽいよ。うん、さっき誰か使ってなかった？え、やっぱ見る前に投げた。何ティーで使うんですか？あー、なるほどね。アイテム、何シフトかな？確か能力って。あれ？これ？うん、あ、違うな。2回使えるらしいよ。え？え、まだ見つけられない？もしかして。大丈夫？全然わかんないけど。ヒントを見て、ヒントを見て。ちなみに、あのさ、今、目の前にスキンのさ、この保安官は誰？もう、私です。あ、なるほど。目の前にいるって、どういうこと？いや、目の前、まあ、目の前ってほどではないんだけど、近くにいたからさ。あれ、これイチャさんじゃないよね、これね。待って、さんじゃないよね、もしかしてペットとかつけてる？ペットいるね。あれ誰？ペットん、我慢できなかったようだね。タイミングはもちろんずらすじゃん、そんな。今見たように言うでしょ。大丈夫かな。だってゴテゴテの課金者いる。えぐえ、どれだ。パルテッドさん、何そのキャラクター。ちょっと見に行こっかな。近くで見よう。ね、近くで見ちゃおうかな、これ。やば、近くで見ようよ。近くで見たいな。え、ちょっとさ、俺教えてほしいんだけど、その帽子の人はさ、誰？帽子の人、それもカルテッドさんですよ。違う、あのアウトロー側でさ、帽子の男の人は誰？ああ、それもカルテッドさんですよ。なんでだよ、なんでだよ、保安官じゃねえよ。なんでなんだよ。いや、だってさ、アウトロー今回シルコと、全然わかんないんだけど、シルコ 18？ うん、もう一人誰？ジライちゃん、ジライちゃん弾薬を盗んでいた。え、弾薬やりたい放題やられてんな。まずいまずい。やってね、保安官一少ないんだけど、ちょっと待って。保安官大丈夫？え、いや、まずそのなんだろう、何がどこにあるのかわからない。むずいね、これね。とりあえず撃ってみたらどう？それもそうか。うん、釣りしてる人は誰？あ、釣りしてる。え？やばい。今回むずいぞこれ。釣りしてる人はジライちゃんだけど。あ、釣りしてる人はジライちゃんか。釣りしてるな、ジライちゃん。
なんか今回え、あ、違った、ちょっと待ってよ、全員外したか。なんでこれ、お、なんか変なカットイン入る、すごい、最後の外しは俺の真横の人が死んだ、どっちかこれ、俺今撃たれたのかと思ったわ。マジか、こっち、これリプレイでいいんだっけ、リプレイ、リプレイ、うん、リプレイ、はい、完全に今俺死んだと思って、急に隣でカチャッと言って、えっと思って、俺なんかそんな怪しい動きしたみたいな思ったら、へえ、難しい。保安官は初めてですか、どうですか、初めての人を撃った感想は。手が震えています。あ、そうか、箱だろ、初めて保安官やったんだ、命の重みです、それが、こういう感じか、こういう感じかって感じ。やば、そうでもなかった人じゃん、それ結構軽い感じになっちゃってナイフとかと違って感覚って残んないんだなって。いや、ナイフではあるんかい。はい、じゃあスタートしますよ。はいはい、上官って何なんでしょう、上官なんだろうね、ねね、うわー、おお、いや、かっこいいのがいる。クレイジーな箱のやついるんだけど、いや、箱太郎の名前を譲りますよ、じゃあ。確かに新しい箱取るいいの。パチ太郎です。これマップってどうやって見るんだっけ、マップ見えるんだっけ、これスペース M、 スペースか、あ、スペース、あー、リタイトルと先生級、これ何をどうやったら、なるほど、ジライちゃん一緒に行こうよ、いいよ、もう真横歩いてるね、やめてよ、離れて。近いな、ジライちゃん一緒に行こうよ、一緒に、近いな、でも逆にその並んでる人がまさかプレイヤーだとは思われない、確かにね、確かにね、うんうんうん、だってさ、なんかさ、やっぱちょっとヒント与えないとさ、なんか保安官かわいそうで、どこだどこだ、お、え、ジライちゃんどっちだろうな、こっちか、こっちがジライちゃんだよね多分、俺だ、俺だよそれ、え、俺は、それ俺だよ、これは、え、イチャチ、これ俺だよ、ほんと、あれ、箱太郎さん、あなたです、なんか言って、違った、あなたですよねみたいな、いやいやいや、目の前でなんか方向転換したからあれ怪しく見えてるんだよね、全部怪しいよね、だって目の前に箱の男がやってきた時に U ターンしたんだもん。今すごいよ、悪名レベル高いし、悪名レベルが、薬はどこだ、悪名レベル高っ、俺が下げようかな、じゃあ。ジライさん、どこだどこだどこだ。ほい。これか。待てよ。ジライさんの方行くか。はい、クリスか。ジライさんの方わかる？ジライさんの方わかるよ。俺今イチアチ君追いかけ回してるからずっと。だよね。うん。服って召喚？服？さっき一緒だったんだよな、服。うん、服ってどこにするの、このゲームで。服はね、お外だね。あ、外にあるんだ。へー。うん、干してある。Thank you。今どう？当たりはつけれてる？なんか構えてる人見た。今構えてなかった。ね、なんか今銃口突きつけてるよね。お前だろ。あー、もう撃つ。違う、もう撃つ。もうちょっとなんか喋って会話を、どこだ、走ってる、やりたい放題やってる、もうもうどれだどれだ、やばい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 、もう能力使い放題、
なあ、やりたい放題やってる。ダンスをしろ。ダンスしてる人。ダンスをする。ダンス。そうね、こうミッションは見えてるもんね。なあ、まだクエスト終わってなかったもんな。そうだよな。今来るよな。なあ、なあ、あんた。なあ、馬の前のあんた。しずこさん。やめて。なんだ。なあ。そうだろ。え？誰と喋ってんの？誰と喋ってんのよ。煙出てんじゃん、そこに。おおノー。煙出てますよ。地雷じゃなんかずっと走り回ってたよ。能力使って。っていうか普通に悔しい。あ、悔しい。悔しい。本当に悔しいその言葉じゃ。本当に悔しい。てか普通に悔しいわ。絶対それなんだもん。一応多分そっちアウトローをやってないから、アウトローには能力が4つあって、うん、最初選べるんだけど、そう、1つはスプリントでかける走ることができる、はいはいはい、もう1つはテレポートでこの指定の場所にピュンって飛べるみたいな、でもう1つがシェイプシフターか、変化ね、はいはいはい、そう、変身、もう衣装チェンジすることができて、で今回4つ目煙幕が追加されました。あ、なるほど。なんで能力使ってる人がいたら、あ、はいはい。ちょっとあのご宅はいいんで、僕らもう構えてるんで、今地上こうやってカチカチしてるんで、早くしてもろって。いや、なるべくね、ヒントをね、ヒント出してあげて。僕の銃が火を吹くぜ。ええ。いやもうだって隣にいる保安官が一番怪しいもん。え？確かに。衣装がね、衣装がもういい保安官は動物に好かれるんですよ。ハンターハンター分かってますけどね。もう結構いい保安官無実だって。ハンターの話、ハンターの話なんだよ。どこだっけな、この辺で張ってるわ。いや、こっちからアクションしてあげないとすぐ発砲しちゃうからな、あの保安官たち。どこだどこだ。一橋さんか、ん、今日なんか髪型が盗みを働いてた。え、盗みっての、ね、え、煙幕ってその場ってかは前に投げれるんですか。煙幕は投げれる場所を選んで投げれる。あ、はい、漫画、漫画式なんだ。うん、あ、そう、投げれる。投げたやつが飛んでるところは見れないのかな、多分。やばい、なんか高いところに登って周り見渡してるの、なんか賢い、なんか確かに賢い。さあ、高いところにいるの。高いところってどこ。くるくる回ってんな、見てんな。高いところに煙幕投げたったわ。うん、高いところで見たところに煙幕、煙幕どこ、煙幕飛ばしてやった。あの高いところから見てる人に。誰、高いところにいる人。あ、誰。あのなんかちょっとかっこいい羽の帽子かぶってる人かな。あ、俺見つけちゃったか。あの野郎かな。やっちゃっていいですか。誰かわかんないですけど、行きます。あんたが。え？大丈夫？無実の人です。それ無実の人なんでそう思ったんですか。いや、駅を通過していってた人がいたんですよね、結構前に。はいはいはい、これだと思ったんですけどね。あとお願いします。あ、そっか、俺らアイテム取って、これ取ればなんかスキンみたいに作れるのか。なんか落ちてるやつそれか。あ、そうなんだ。回収しよう、回収。煙幕投げて別にあれだよね、消えないんだもんね。うん、ちょっと視界悪くなるだけみたいな。ああ、うん、あ、これもうシルコさん死んだな。あれ、え、これ名前まだ生きてるよ俺。いや、今から死にますね。嘘。どういうこと。これが僕の願望です。まあでも見つけられないからな。馬と薬、馬と薬。休息を取っていた。それはすごいムーブしてる。なんか今すごい U ターンしたね。なんだぞ。お？煙幕が
煙幕耐えていったね今目の前ドイツだ煙幕たかれたドイツだ煙幕たかれちゃったか舐められてない大丈夫あいやハグトのいいのかそれなのか本当に違いますか今見られたんじゃないの決定的な瞬間でも分からないそれの可能性もあるダイバーシーってことはあった今今まで結構早めに打ってたカルテツさんが慎重です、うん、いやなんか慎重や慎重なのってるめっちゃ本気でしょこれもう分かんないよどうしたどうしたタコタロさんちょっとカルテッチに煙幕ぶつけたろうかな煙幕ぶつけたろポストが光んねえと分かんねえポストだけはポストカードを改ざんしろね銀行銀行だと結構向こうだえそれこれ何秒ぐらいなんですかこれあの出てからこの通知くんのってアウトロー側から見るとどうなんでしょうね、通知の速さは分かるぶつけたらすぐ発砲したあの結果湯煙殺人起こってる今なるほどつまり煙幕の近くにいたってことですねあの経過数が発砲した煙幕ってそんな遠くまで投げれんの結構投げれる結構遠くまで投げれるんだいた、うん、いやもう僕さいたこの人この人がもう気になってしょうがないから打っちゃういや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 むずすぎだろむずいなぁいやちょっといやでも面白いこれいやこれはなんかむずいよねなんかむずいねこれ脳幹ね脳幹うん、こういうゲームですよってやつだよねこれあそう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 よいよい見つけてほしいな逆に言えばだって一人で三人抜くこともできるから確かにあまあね何を目印に行けばいいんだまあでも歩き方かな、ね、これそのミッションをこなした後にどれだけのラグがあってあの表示されるのかが分かんない上に時間書いてない時間書いてるよ多分時間書いてあって上のこのあなるほど時間ああ黒ゾーンはいはいはい6秒の時点で多分あそこに毒持ってたってことですねあれあそういうことかあそういうことかうんあ理解理解悪名レベル次第で悪名レベル上がるとすげえ早く届く、うん、通知がああそうなんだ、うんうんうん、低いとそうでもない休息を取っていたあれこれ下げないといけないんだよねアウトローなるほどねまあねそうそうあ相棒の死を悲しんでいた教会相棒あ教会なのかなちょっと待ってあれこれ今あれあ煙幕がいや、うん、もうちょっかい出してるからな私服警官おらん、うん、T シャツで出勤してるやつおるインカムつけてるよでもこの時代にね葬儀屋にどれだ葬儀屋1分か大体20秒前なんだよなまだねおや煙幕が煙幕なんだこれ投げるモーションみたいなのないんだあるよあるけどなあるんだうん構えてるよ結構うん爆弾仕掛けてた爆弾仕掛けてたえ爆弾仕掛けるとこってどこなんですかどこだろう黄色い、うん、あれのどれかだと思うけどああなるほどなるほど黄色いのマップの黄色いのも見えてる？あ見えてない見えてない。あ見えてないんだ。俺らはね黄色いのがね出てんだよ。ねそこに行ってタスクしなきゃいけないんだけど。はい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 。爆弾の場所わかんないな。爆弾なんか裏だった気がする。あ裏なんですね。あざさん。裏道だった気がするな。まあだいたい裏道は先に。終わらしあれハグトルツのかまだやったのまだ早いんじゃないか俺分からない
そいつ行ったり来たりしてたんでなんか怪しいなと思った。本当？ほら煙幕出た。今いやでもあえてこれを泳がしてる可能性あるんじゃないか。どっちだ？煙幕おもろ。煙幕面白いよね。煙幕。煙幕おもろいわ。全然わかんないよ。わかんないの？わかってたまるかよ。でも煙幕モーションはね、ミッションしてると消せる。人工？ミッションしてると消せる？ミッションしながら投げる。うん。終わってもう押しっぱなしでミッションの動きしてて、その状態でシフト押すと、うん、それで投げれる。ちょっとひどいことを、ちょっと違った、ちょっとテクくなってる。ちょっとした小ネタ、これ煙幕投げた瞬間出るの、これ投げる、うん、ちょっと本当投げモーション消せる、もう即着弾みたいな感じ。やばい、弾薬を盗めしかなくなってきた。もう走ってんだけど。走ってんの、走り込んでるって。やばやばいよ。すごい目の前走ってたじゃん。スリルを楽しんでるんじゃん。気づかなかった。ドキドキした。いいな、俺もそのスリルの楽しみ方したいな。ドキドキした。はい、いやこれじゃないか。はい、違う。ヌイキャンが、よし、カルテッチに煙ぶつけよう。弾薬の場所はね、建物の中です。あと1個カルテッチに煙ぶつけたったわ。気づかないんだな。煙幕は結構遠くに投げれるの。うん、あ、そうなんだ。じゃ近くにいる人じゃないんだね。うん、まあでも、うん。どこにいんだろうね。いや、でもカルテスさんがやってくれる。あぶり出すか。やっちゃってください。あ、スペースでマップ大きくできるよ。なんか隠れてるつもりかもしれんけど、うん、ね、シルエットで強調表示されてるからね。そうなんだ。確かに、ね、そうなんだ。あ、そう見えてるからね、こっちからだと。どこにいてもリハツは湿気ずっと見えてる。隠れてるつもりかもしれない。撃っちゃったな。これむずいよね。ちょっと待って、俺らの隣にいる人倒れた。ずっと部屋の中で見てたけど。ずっと部屋で佇んでた。部屋にいる3人のうち2人会ってるのに違う人が撃たれたわ。早く宅に座ってもらっていいですか。次行きます。じゃあ、僕らもう座ってるんで。俺も走り込みてえな、ちょっとスリル味わいて。でもテレポートもなかなかいいんじゃないの。テレポートおもろいよね。テレポートしよう。あ、これマップ大きくすればちゃんと場所の名前書いてあるんですね。あ、そうそうそう、スペース。そうなんや。あ、本当だ本当だ、はい、よし、やるぞ。やりましょう。やばい。一人はもう いたんだ目の前にいたんだ。走ってたよね。あの、さつまいも色の T シャツっておじさんがね、あの、ダメージャーさんだ、スリルを楽しんでるって言った。どっちやってるみんな気をつけて。さつまいも色ね、さつまいもで帽子をかぶったおじさん。さつまいも色のおじさん。T シャツ着たおじさん。足は速いんで。目の前走り込んでからだ。許せねえあいつ。もう別の楽しみ方しちゃってる。僕だ。おっかねえ。
見つけたらぶち殺してるからな。どんどん見つからなかったの？帽子の髪型は？でも T シャツ髪型はね。覚めるまで。なんだろう、単発単発普通に単発。うん。これ使い切りなんだ。ダッシュ。そうなのよ、そうだよ。やばい。フルタイムとかないよ。ちょっともうないよ。君にも特殊技能は残されてないよ。もうダメだじゃん。俺ダメだよ。ダメだよ。確かに。もうバレちゃおしまいだね。確かに。この速度で走れば、うん。なんとか避けれるんじゃないかと思って走ったのに。もうないの？おー、ナイス！おー、やった。え、誰誰誰、あと2人、あと2人バレたの？確かにね、ずっと見られてた。じゃあさ、さつまいも色と、あんたですね、じゃあさ、これみんなわかる？今目の前に、俺の目の前にいる人がこの衣装のすね、この衣装のしちゃって今俺打つ。おお、いや、これだろ。しっかり覚えてる。覚えてる。よしよしよし。舐めやがって。おお。消息が決まってな。なんで？なんで？なんで？あと一人だ。しっかり覚えられてた。いやもう一瞬だったらバレないんじゃないかなって思った。誰かテレポートした。え、テレポートした。え、何の話。青いズボンのやつ、青いズボンのやつテレポートしたの多分。青いズボンのやつ。青いズボンのやつ。青いズボン。やばすぎる。釣りを楽しんでる。どこだ。青いズボンなんだろうね。え、上着は何だった？上着は。いや、なんか消えてく瞬間を見てるだけだから、ほぼガンツだった。余計余計。青い順番、青い服の人ってそんなにいないんじゃない？この町に。おお。いや、目の前にいますけど。こいつだ。いた。こいつだ。こいつ、みんな囲め。こいつだ。え？俺はやつだ。されるのよ。これだこれだ。オッケー。みんな買ってくれ。俺はこれ見るぜ。誰誰誰誰。これだこれだ、絶対この青だ。今エボートしてたやつ。こいつだ。囲め囲めみんなで。オッケーオッケーオッケー。こいつなんか。何ですか。囲め囲め職員だ。ちょっと待って待っていいですか、前の方。誰のことさしてる。絶対こいつ絶対こいつだ。あ、これか。じゃあ、顔つきやばすぎる。やっちゃってくれ、そいつを。いいですか。ああ。あばよ、あれ違う人見ちゃった。あれ飛んでこい。飛んでよけ。ナイス。見落とした。変化まだな。バレたか。いやー、さすがだったな。一人余分に死んでる。歯応えがなかったな、今回。バレたな。いや、普通にやってたのにな。イチャさん、一瞬だけヒュッて走っていった。マジ、あれ見逃してもらえると思ったのにな。そのちょっと見てほしい気もしたでしょ。最高のスリルだった、マジでたまらんかった。やばい。あんな覚えちゃったらもうやばいって。テレポートもおもろいよ、テレポートも。さて、どうしますか。ちょっと一旦入れ替えてみる。ああ、じゃあ俺一回じゃあドロボ行こうか。はい。いや、ドロボ行くか。じゃあどれだけ大変なことを、今3人がこなしたのかね。はい、まあ見せてもらおうよ、それで。うん。打てないよな。まあ、言うて俺は。結構ベテランの域ではあるからね。こんなとこから始まるんだ。確かに18回よくやってたもんね。確かに確かに。どうやってやんの？あれ？なんか S 級ってこれどう使うの？そもそもが。俺ら動けないからね、まあ最初。右クリックとか。なんか。これスキル右クリックですか？ドロボーの方。こちらにもシフト。シフトシフト。シフト。オッケーオッケーオッケー。俺シフト。俺箱太郎好きんだよ。しかもちゃんと俺連れてきてるから犬を。ペットまで、うん、有能な警察犬を、警察犬を連れてきてるから今、スタート地点分かったから、まあね、そうね。
そうかけてこう。前構えてね。ちょっと、この。ちょっと君。薬を盗んでいた。なるほど。君。お、女とイチャついていた。で、君。君。え、止まれ。イチャ、ちょっと、イチャさん、押すこ、行こう。いや、止まらな。止まらないやつは撃たない。なんだって。止まらないでしょ、みんな、普通は。止まる人いんの、逆に。ちょっと待って。なんか、怪しい。だって、怪しい。髪を切れなんてクエストあるな。髪を切る？何をしてんの？アイオンしよう。なんかいっぱい出てくんな。うん。白色をこなすと悪名レベルが下がるんだ。あ、そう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 。そうそうそう。この人怪しい。え、全然わからん。こいつなのか。止まれ。まあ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 、じゃあさ、落ち着いてくださいよ。え、なんかあんな曲がって入ってくるか。こんな曲がり方するか。曲がって入ってくる NPC。 曲がって入る。こんな NPC いたか。カミソリカーブってこと。こいつは怪しいんじゃないか。お前どこのもんだ。この町のものじゃないな、お前。おちょっと通知がすごいぞ。すごい。相棒の死を悲しめ。何か死んだの相棒。わかんない。相棒か。あれ、これ残りのミッション見れない。おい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 、怪しい。おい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 、え、いや、さっきのあんだけ追いつかれてんだからね、ちょっと見たいよね、ちょっと勝つところ、みんなの。お前怪しいぞ。おい、え、なに、ビビってんの。一回撃ってんの。怪しい。何かない人。あれあれ、これだろ。なあ、こいつだろ。あれれれ、これだろ。大丈夫？違う。違った。違う人撃っちゃうんだ。あれ、違う、撃たないの？大丈夫？違うか。煙幕投げてきたな。俺に。おかしいな。姿見てえな。この人でしょ、絶対。ミッションやってる？歩き方を見ればわかるんだよ。歩き方見てわかるの？歩き方見ればわかる。爆弾を仕掛けていたアウトローは駅にいた。駅真逆なんだよ。はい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 。バッテン出てる。ここをやってたってこと？バッテン出る、バッテン出る。いや、でもこうやって言うと全然違うとこいる人をやっぱ怪しいんじゃんってなっていうのは人間の心理だね。そうそうそう。みんなめっちゃ遠いのにな。え？終わっちゃうよ。大丈夫？弾詰まってる？やばー、終わっちゃう。アウトローは葬儀屋にいた。止まれ。銀行でお金を盗んでいた。泣くな。泣くな。え？え？泣くな。泣くな。え？ってこと？もうみんな。まあでもわからんよね。正直。正直だって、この人誰？アウトロー側は何かアクションしないと分からんもんな、これ。そうなんだよね。走る人いないじゃん。走る人いないな。やばい。あと任せたあるぞ。まだあるよ。今、俺が目の前で走ってるの気づいた？ちょっと待って、泣きすぎじゃない、この人。ああ。ずっといるぞ、おう。まあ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 、じゃあさ、この人、もうそこもクエスト違いますよ。え、イヤホー、どうも。え、悔しい。この間に相棒の死を悲しんでたんだよ。いや、堂々と泣いてましたよ。堂々と言ってたよ。まあ、わかんないですよね。まあ難しいよな。いや、さっきのなんかよく当てたよ、3人は。分かってはいたんだけど。え、でもちなみにジアイちゃんがめちゃくちゃ惜しかった。え、撃ってたら、あの、死んでた。間違いなく。マジ、ミンメンさんだった？あ、違う、多分ね、箱太郎だったと思う。撃てそうだね。嘘。
なんかね、ずっとなんか野菜掘ってたおじさん。あ、そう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 。あの時、お前だろって言ってる時に、あ、死んだなとって言ってたら、あれ、俺やで。あれ、そうなんかい。なんで俺が怪しいんやろと思いながらずっと野菜いじった。いや、ずっと野菜いじっとったよ。